こんにちは、トイズガオーです。本日はこちら、スーパーテレビくん機械戦隊ゼンカイジャーゼンカイファンブック秋号です。はい、まあ、戦隊ギアもね、いろいろ出てましたけども、今回また特別なね、ギアが付録についている機械戦隊ゼンカイジャーゼンカイファンブック秋号ですね。はい、ここにね、ドドンと載ってますが、超限定お宝付録、戦隊ギア全部の戦隊魂ということで、はい、なんかね、どっかで聞いたことがあるような感じですけどもね。こちらがね、付録ですけども、スペシャル音声が鳴るぞと、まあ、テレビくんでしか手に入らない超限定バージョン、はい、まあ、全部の戦隊魂と書いてありますので、まあ、全部の戦隊の音声が鳴るということなんですけども、まあ、全部の戦隊が鳴るギアがね、前ありましたけども、まあ、映画に出てきたオールレッドの戦隊ギア、僕はちょっと持ってないんですけどもね、映画のブルーレイとか DVD とか買うと、ついてますね。はい、僕はね、自分で作りました、これをね。はい、改造して作ったんですけども、これが、まあ、全部のね、戦隊の名前が鳴るので、まあ、これと多分、ギアの配列が同じなんじゃないかと思うんですけどもね。まあ、比較してみたいと思います。はい。まずこの、本誌の内容ですけども、まあ、ゼンカイジャーのいろんな情報が載ってますね。まあ、ハカイザーとかね、あと全力全開王の画像とか、まあ、あと戦隊ギアの紹介とか、まあ、今後出るギアも載ってますね、はい、そしてこちらの全部の戦隊魂のギアの解説とかも載っておりますね。はい、とても盛りだくさんの内容となってます。それではこちら、戦隊ギア全部の戦隊魂、ね、開封していきたいと思います。はい、こちらが戦隊ギア全部の戦隊魂、はい、クリアレッドでラメが入ってますね。そして表面はゼンカイザー45、そして裏面が赤レンジャーの01と、はい、そしてギアの配列ですが、オールレッドの戦隊ギアと同じですね、まあ、DVD ブルーレイ買った方はね、こちらのオールレッドのギア持っている方はいると思いますが、それと全く同じ音声が鳴ると思われますね。まあ、僕はね、ブルーレイ DVD 買ってないので、まあ、買わずにこちらのね、1190円でこちらのギアが手に入るということですね。まあ、デザイン的にもね、ちょっと違いますけども、まあ、音声的には全く同じなので、まあ、この方が安く手に入るということですね。はい、それでは音声鳴らしていきたいと思います。ちょっと長くなりますがはい、ご了承ください。Shut up!
はい、ということで今回はスーパーテレビくん機械戦隊ゼンカイジャーゼンカイファンブック秋号をご紹介しました。はい、結局このオールレッドの戦隊ギアとね、全く同じ音声が鳴るということで、まあ僕もね、これ欲しいなとは思っているんですけども、ちょっとまあブルーレイ、DVD をね、買わないとついてこないので、まあ若干ハードルが上がるなということで、まあ、これだったらそれよりも安く手に入るということでね、まあ音声的には同じなので、まあコレクションアイテムとしてはね、まあ両方持っておきたいところなんですけども、まあ音声を聞くだけだったらこれをね持っていれば、同じ音声なんでね、まあ安く買えていいんじゃないかと思いますけどもね。まあ珍しいですね、この、まあ同じ音声なんですけども全く別のギアとしてね発売されるっていうのは珍しいんじゃないかと思いますね。はい、デザイン的なところを言うとですね、このゼンカイザーの横顔と赤レンジャーの横顔がね絵柄にありますけども、これがですね、こちらの全力全開キャノンのものと全く同じですね。これがねゼンカイザーで、こちらが、はい、赤レンジャーですけども、はい、こちらはなんかこう線がついてますけどもね、それがこちらではない。はい、何かこう共通してるんですかね、この全力全開キャノンの力が全て備わったのがこのギアみたいなね、そんな話もあったりなかったりするんでしょうかね。まあ劇中にはこれ登場するかどうか分かんないですけども、まあ映画とかね何かで登場してもらえるとね面白いかもしれないですね。はい、ということでね、今回は全部の戦隊の名前が読み上げられるこのギアということで、付録でついてましたが、まあこれからもね続々といろんなギアが出るということで、こちらの本中の中にも載っているんですけども、まあ一番近いところで言うと、まあテレビくんの方でね、仮面ライダー01の、ギア、こちらはね劇中でも登場したんですけども、まあ、01のライダーキックとかね、そういうのが劇中でありましたが、それを発動できるような、グリーンのクリアのラメですね、あとジオーとかセイバーのギアもね今後付録についてくるということで、そちらも楽しみにしたいと思います。はい、ということで以上トイズガオでした。ご視聴ありがとうございました。 Twitter もやってますので、そちらもチェックしてみてください。評価、コメント、チャンネル登録などもよろしくお願いします。それではまたねー。